画好きのカンチャンネル。いやさあ今回はですね、はいはい、ぜひ私がですね、師匠をちょっとプロデュースしてですね、プロデュース、はい、あるネタをやっていただきたいんです。なんですか。それがこちらです。2億4000万の瞳のモノマネメドレー。めちゃくちゃ好きで見てる。トンネルさんのめちゃくちゃ見てました。あれなんで出ないのって思うんだけど。いや、まあ、出たかったし、神奈月さんのやつはもう全部見てますからね、僕。あ、じゃあ、何回も何回も。吉川晃司から大友康平のシッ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 あの流れは、流れは見てますか。この不思議の一個一個いけるじゃないですか、吉川晃司が、これを、あの師匠風に見つめ合う自然の霊だし。じゃあもう吉川晃司でいきます。いやいやいや、これもあれですから、僕のやつでやるんでしょ。そうそう、師匠のやつで、だからこれ、まあ大体、まあ10個全部吉川晃司でもいいかもしれないな。全部吉川晃司でいい。一回それでやってみる、だから登場があるんですよ。まずは誰々で登場っていうのがあって、で、まあ、歌の人でもいいし歌じゃなくても、あ、はいはいはい、で、まあ、どうなんだろう、まあ、いいですか、ちょっと僕のレパートリー見て、はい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 、その中からちょっと当てはめていけば。今レパートリーってどのくらい、モノマネのレパートリーは。2兆個あります。2兆個2兆個すげえ。2兆奥の上ですよ。奥よりも奥も、すげえ。これ3番まで やっても全然入る。全然入る、で、まあ、でそのよつまんないやつはいっぱいあるんですけど、はい、でも全部そうに つまんないやつを省くと、省くと10個ぐらいじゃないですか。営業トークな、あ、福山雅治とかどうですか。あ、登場行こう、はい、ね、福山さんで、まずはじゃあ福山さん、マサールで登場、はい、って、で、歌い出しは誰でいきます。あー、古畑。あ、古畑さん。古畑任三郎。もう、あ、もうでも定番。定番ですか。定番だから。一回掴んどかないと。古畑さん。はい。はい、古畑さんいっちゃう。うん、定番で、まあ、僕の流れでいくと、いつも吉川は大友なんですよ。いや、これ定番っていうか、一番。ここまず定番で見せておきて。そうですよね。うん、あ、まあ、まあ、まあ、ザキヤマとかでもいいですけどね、まあ、ミスター社長子でもいいし。それ定番でしたっけ。定番でしたっけ。うん、胸の花びら震わせる。まあまあ長いですよ。あ、じゃあ松井和夫さん。これここで女子を持ってくる。女子を持ってくる、うん、松井和夫。これいい流れ。いいでしょ、松井さん、これの字だよね。松井さんだよね。はい、松井和夫さん。松井和夫さん言っといて、はい、でもう一個ちょっとだけこう見せる感じ、ちょっと長いですよこれ。どうしよう、半沢直樹とか言ってます。あ、じゃあ半沢直樹、いいよ半沢直樹。あ、本当？半沢直樹。あ、嬉しいな。いいよって。結局何でもいい。いやいや、なんでこうなんか語呂とかあるじゃないですか。ビリビリビリパチンとこうはまった方が。やられない。ビリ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 。あ、そうそう。そうでしょう。え、人、あ、やられたらやり返す、倍返しにする。ピリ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 。いい、これはいい、これよくよく。で、ここからも畳みかけですよ。畳みかけ、1、2、3、4。まあここは同じでもいいですけどね。一光さんとかどうですか。一光さん、一光さんいきますか。一光さん、はい、一光さん、いいですね。ダウンタウン浜田。そんなんありましたっけ。あります、あります。もうまだ見せないでくださいよ。全部見せちゃうから。じゃあ浜田さん、あ、森進一。ここに来て森進一校で。森進一、ほんとっすか。これ斬新だな。森さん、はい、森進一さん、はい。あ、じゃあ上沼美子。上沼さんやる。はい。ああ、これいい。あ、すごい。これでもこれ名前だけ見たら王道の
王道の声、王道な、変なの入ってないもん。本当だ、王道だ。名前見たら王道ですよこれ、うん、こんだけ本当にできたらすげえ優勝ですよこれ、はい、優勝かな、優勝、優勝、これ優勝しちゃうから、ちょっと優勝しないようなやつを。あ、違う違う、ここ ボル塾。え、ボル塾田辺、これ、これまあねーの人。ああ、田辺さんね、はい、はい、で千鳥のぶのぶちゃんね、うん、はい、でタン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 って最後の構想、ジャジャンジャンの前に最後は誰誰、ああ最終的に最後は誰誰、どうしようかな。じゃあ名古屋市長最後は名古屋市長、はい、これでできましたね、はい、これはいいですね、もういいですね。いやでも初めてやるから、うん、このやっぱこうどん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 進んじゃうじゃないですか、はいはいはい、それが怖いな。これをじゃあちょっと一回検証してみましょう、うん、2016年ピン芸人の頂点に輝いたお笑い界の異端児、その芸風はまさにキングオブ荒引き芸。神奈月が最も愛するピン芸人とは俺のこと、誇張モノマネマスターハリウッドザコシショー。まずは福山雅治で登場。福山眠たくなっちゃった、眠たい。古畑銀三郎、アンバラン、カンバラン、アンバ、アンバラン、ハンマー、カンマー、アンバラ、カンバラ、ハンマー、カンマー、お察しします。ミスターシャチホコ、君何されてる、てる方に、君、何されてる方なの。松井和代、お母ちゃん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 。半沢直樹、やられたら、やられたら、やり返す、倍返し、ピリピリピリ、ピリピリピリ、ピリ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 。1個、おおおおおおお、ダウンダウン浜田、結果発表、結果発表、結果ご結果、結果森進一、こんばんは、森進一です。上沼恵美子、漫才好きやわ、どこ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 、ぼる塾田辺、バービー、千鳥飲む、イカイカにカン、最後は名古屋市長、おいしたああ、やりました。どうでしたか。いや、結構4000万、結構早いっすね。早い、テンポ早いでしょ。テンポ早い。でもやりきった感は、やりきった感はありますね。あ、全部誇張してましたね。全部誇張してたから、もう何が何だか全部オリジナル、振りがないからね、全部振りがないから、もうだっていちいち誇張しすぎたって言いたくないから、ね、言いたくないですね、はい、だからやっぱテンポですからね、これ誇張しすぎたメドレーですよ。ああ、そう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 ですね、一人超えたんですよやっぱ吉川晃司、神奈月さんの吉川晃司、うん、最初の、いや、これあれ超えたんですやっぱ、あのあれ完璧じゃないですか。よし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 シャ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 って言わないですからね、うん、言わないですからね、言わない、それよりももっといくわ、もっともうシャじゃなくなっちゃう、ジャになっちゃう。動画をご覧の皆さん、高評価、チャンネル登録よろしくお願い、シャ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 。